この場所でキャンプしています。わあ、台風14号もね行っちゃいましたね。これが一番簡単なね。この連休はどこにも行けないのでね、初日はね屋上でデイキャンプ、これをやってね、お昼ちょっとねカレーでも作ってみようかなと思ってます。これはねワンタッチテントでね、私みたいな武将者にはもってこいですよ。はい、もう出来上がりましたよ。あとは正面に向けて終わりですね。さあ、それじゃね台風一過のおうちでキャンプ第1弾ですね。暑いけど、まあ、エアコンつけてますからね。なんと贅沢なそういう話だね。まだまだ暑いんでね、スポットクーラー、これは今年買いました。アマゾンでね38,000円、いい買い物したと思ってますよ。この前のね新米ですわ。ああ、30度越しもたな、しょうがない。メスティンでねご飯炊くのはだいぶ慣れてきましたね。台式のね100均のやつですわ。こんないっぺんね使ってみんとわからんのでね、セリアで買ったねコンロ台100円でねこんなのができるんですね。おいおい、いきなり花吹雪が舞ってきたぞ。固形燃料もね、たくさん25個入りかな買ったんですけども、きっちりね密封せないと、今日見たらねなんかもう3分の1ぐらいの大きさになってね、使い物にならなかったですね。こうやって戸出しで買う方がいいかもしれんね。ここに玉ねしか行かへん人はね、絶対に戸出しがいいです。ここでとりあえずご飯を炊きましょう。これもね、外さんのね、めっちゃ便利ですよ。ガスがね、なくなったら、バターにもガスで
から充電できますので、非常に便利です。じゃあまあご飯が炊いてる間にこれが牛角煮カレー、これがめっちゃ美味しいんでね。暑いけどね、まだまだ。エアコンは最高や。エアコンは最高ですよ、ほんと。これね、ほんとに、ホームセンターでね、45,000円とするんですけどね、これネットでね、税込みで38,000円。38,000円をね、買いましたよ。これやったらね、車の車中泊でもね、十分、エンジンかけられへんところとかね、電源さえあればいけるんでね、いいかなと思いますよ。このテントもね、めっちゃ気軽ですよね。すぐに組み立てできるし、すぐに畳めるし、私みたいなのにちょうどいいですよ、これが。できてるかな。高くない。ちょっと開けるわ。広瀬さんはいつも開けてますね。まだやな。まだこれで蒸らさない感じ。まだご飯食べるまで10分もかな。さあ、できたかな。眩しいな。つやつややろな。つやつややね。レンズが曇った一瞬で。さあ、じゃあこれでカレー食べましょうか。よっしゃ。やっぱりね、家なんでね、上品にいきましょう。開けれる。おお、ええ感じや。どうや、最高じゃない。たっぷりやもんな、このカレーは。ください、この肉のカレーは。ああ、美味しいわ。
れて最高やね。あとね、今晩はね、ここでちょっと焼肉しましょうかね。せっかくなんで焼肉して、エアコンをこの中に入れてね、棚の中めっちゃ涼しい寝れると思うので、それもちょっとね、どんなぐらいに温度が下がるのかもちょっとやってみたいですね。ほんまにこのエアコンがなかったら届かないけど中におられへん。それでは次の動画でお会いしましょう。午後の部はこれで終わりにします。また夜はまたね、別の動画でお願いします。